ナバリヌスです。ナバリヌスです。あ、口が回んない。アカペラのコーナーということでです。今回は花ちゃんが持ち込み企画です。はい。なんでこの方のミポリン大好きということで、中山美穂さんの曲です。バカだからみんなミポリンで。本当ですよね、はい、ママはアイドルというドラマからミポリンって生まれたらしいやつ。あ、そうなの。ネーミング相性っていうんですか、うん、はい。で今回ね、ヤマオニシャイニースタートで、うん、すごく有名な曲です、はい、そうです。それもドラマの中に入ってました、歌ってました、はい、じゃあお送りしましょうか。はい、お願いします。はい、 You are my only shiny star。 はい。月が波間に浮かぶと暖かい夜が忍んでくる。沈む夕闇に瞳、わざと逸らしたまま打ち明けた。星と同じ数の巡り合いの中で、気がつけばあなたがいたの。You're my only shining star。 ずっと今まで困らせてごめんね。大切なもの、それはあなたよ。いつまでもそばにいて。I love you。 さあ、ということで、久しぶりだなと思った方もいらっしゃると思うんですけども ね、ちょっとこういった自分たちの思い出の中にあるキュンとした曲もね、お送りできたらなというふうに思っております、うん、はい。じゃあ今日から花代さんはミポリンちょっと違うと思う、知っていただければと思います。はい、はい、ということで、赤村のコーナーでした。バイバイ、またね。